今週も始まりました社長どうでしょう。ホストを務めさせていただきますのはシャナナ TV 局長の熊田明則です。30分間よろしくお付き合いください。今回は東京都稲城市にある株式会社レンジニアスの篠田武社長をお招きしてお話を伺いたいと思いますと言いつつ、そちらのレンジニアスさんの方に今日は、来させていただいております。早速なんですけれども、篠田武社長です。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今日はですね、はい、CM の後ゆっくりと社長のお話を聞いていきたいと思うんですけれども、わかりました。はい、今日はよろしくお願いいたします。社長どうでしょう。体内の水の波動を整える奇跡の健康機器セルパワー、数千の特許を無償公開した天才発明家正木和美氏の神経波磁力線発生器。現在では供給が途絶えてしまったこの機器を性能まで忠実に完全復刻したセルパワー、さらに正木氏の理論を現代の制御技術で完全に実現したセルパワーアルファ、数々の専門書籍や学術論文にも取り上げられ、その奇跡的な効果に驚きの声が上がっています。レンタル購入はホームページまたはお電話で。本日は株式会社レンジニアス篠田武社長にお越しいただいております。というよりお邪魔しております。本日はどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いしますと言いながら、はい、実は、我々は、はい、何年の付き合いになるんですっけ。ね、うん、28年かな。28年多分。まだ僕も20代で。そうですね。で、篠田武社長と今日はお呼びせずに、はい、武ちゃんって呼ばせていただこうと思うんですけど。はい、僕は熊ちゃんでいいんですか。あ、熊ちゃんで大丈夫です。武ちゃん熊ちゃんで今日は行きたいと思うんですけど、はい。楽に緊張ほぐれました。はい、よろしくお願いしたいと思いますけれども、はい、ちょっと簡単に、はい、僕はもうめちゃくちゃよく知ってるんですけども、はい、視聴者の方初めてだと思うので、うん、ざっくりとどういうお仕事をされているのか、教えていただいてよろしいですか。はい、自動車の整備工場を、まあ、軸にやってるんですけども、ランドローパーっていう、まあ、イギリス車ですね、うん、イギリスの自動車メーカーでランドローパーっていうメーカーがあるんですが、そこの、専門店ですね、うん、で、認証整備工場っていうのを、まあ、ありまして、で合わせて、まあ、いろんなサービスをやっているっていう、まあ、商品車を販売したり、うん、車検を行ったりとか、うんうん、まあ、ランドローバーのことだったら何でもやりますよっていう、まあ、そんな会社ですね。なるほどですね、はい。まあ、なるほどですねって言いながらよく知ってるんですけども、そうですね。ね。でも、僕が知ってるタケちゃんっていうのは、はい、もともとは、まあ、ミュージシャン。あ、はい。もともとミュージシャン友達だったんですよね。そうですね。そうですね。それが気がついたら大社長になってるっていう。いやいや、大なんて感じじゃないですけど。ないですけど。感じなんですけども、うん、はい、その、いきさつって言ったらいいんですかね。あ、なるほど。ミュージシャンぐらいから聞いちゃうと遡りすぎるかもしれないんですけど、でも、端的にね。はい、端的に、なんかこういう、はい、ま、実はね、たけちゃんは、もう、ランドローバー、レンジローバーの世界では、本当に日本を代表する人というか、いやいや、一番有名な人なんですね。いやいや、まあ、そんな。そういう風になっていった、その流れ、なんでこういう仕事を始めようと思ったのかっていうところからちょっと聞いていきたいなって思うんですけど。はいはい、なんかね、その、もともとは車全般が好きで、うん、その中でも BMW のスポーツカーのさんですよ。はい。で、乗ってて、うん、ある時それを手放さなきゃいけない時が来て、はい。で、手放して、でも車好きだから、何か、うん、その代わりの車を買おうと思ったんですね。はい。で、その時に、そのスポーツカーとは絶対比べなくて済むような車を買いたかったんです。なぜかったら、その BMW も大好きだったから、うん、で、絶対比べることのない車と思って、そしたら、その、まあ、SUV、はい、車だったんですね。はい。で、その中で選ぼうと思って、まあ、いろんな、まあ、SUV 車をいっぱい見たんですけど、うん、まあ、最初はまあ、外側のデザインとか、うん、うん、でそういうところから入ったんですけど、うん、そしたらね、最初に僕が買ったのはもちろん業者としてではなくて一般として買ったんですよ、車を。はいはい、普通にユーザーとしてこの車がかっこいいなと思って、全然車屋さんでもなくてだったんですけど、で買ってたら、まあよく壊れるわけですよ。ああ、イギリスではね、まあ、そう、壊れやすいイギリス車って壊れやすいとか。そうだった。まあ、そういう評判があったけど、その通りで、うん、まあ、本当に、買ってからすぐにいろんなあちこち壊れ出して、うん、で、その時に、うん、
まあ、それまで新車しか乗ってかなかったから、うん、その自分が買った中古車屋さんとか、うん、まあ、それがまあ免罪符のように、うん、あ、もうランドローバー壊れるからしょうがないよっていうふうに言ってたんです。ええー、もう常識だよみたいな。そう、それ覚悟で乗らなきゃダメだよみたいな。そうそう。で、それがなんとなく納得がいかなくて。そりゃ、なるほどね、うん。例えばそれっていうの、ランドローバーって車は、うん、ロイヤルワラントって言って、はい、イギリスの、王室御用達の示すロイヤルワラントっていうのが4つもついていて、うん、でね、それこそこの前亡くなられたエリザベス女王も乗ってらっしゃった車なんですよ。その車なのに、うん、壊れやすいとか、そう、こんなもんだよとかって言われるのがどうしても納得いかなくて、うん、それからあちこちの車屋さんを、うん、巡ったんですね、自分の、はい、その愛車をよくしたいから。はい。で、それで巡ったんだけど、うん、あまりその自分のなんか満足するものがなかったりとか、っていうのがあって、うん、そしたらこんな素敵な車がで、うん、うん、歴史もあって伝統もあって、こんなにもう素敵な車だったら、ちょっと僕がその車をメンテナンスして、はぁ。そう、同じようにファンが多い車ですから、うん、そのファンの人たちが満足できるようなお店を作ろうじゃないかっていうのが最初ですよね。はぁ、なるほど。そんな発想からですよ。じゃあ、自分が乗って好きになった、うん、でもこれをもっと快適に乗れるようにしたい、うんうん、そういう環境を日本でこの車のファンの人たちに、そういう、まあ、状況というか環境を届けたいみたいな。うん、そうですね、なんか、本来のっていう言葉なのかな、本来の、例えばレンジローバーって、はい、砂漠のロールスロイスっていう風に語られたりとか、はい、世界一乗り心地がいいと語られたりとかあったから、だったらその古いというか年式のいった車であっても、うん、そういう状態に戻して乗れるような、うん、そういう役割を果たしたいなっていうのが、うん、思って、うん、で、そしたらなんかいろんなパーツを仕入れるじゃないですか。はい。はい。で、僕はまあそれで輸入とかが好きでやってたんですけど、うん、で、それからまあそのパーツをお客さんに販売したりとか。あ、個人輸入っていうのは普通に趣味で好きだったみたいな。やってた。ああ。そうなんです。それでやってたら、うん、その延長で、あ、これならできるかもと思って、うん、で、やり出してお客さんがどんどん増えてくれて、うん、はい。そうですね。で、そっから取り付けとかやってくれてくださいとか、パーツの取り付けとかね。で、そういうのから、うん、スタートしたって感じですよね。じゃあ、最初はもう一人でそういうパーツを販売するところが、この会社の母体になる。母体です。だから、車屋なのに、工場もないし、お店もないんですよ。あるのは、自分の車を止める駐車場と、もう一台、仕入れて売るための車しかなかったんです。へぇ、そっから一人で始めて、うん、本当は初めはね、だから、友達とか、仲のいい友達には、結構ね、馬鹿にされたというか。あ、そうなんですか？なんで、そんな、で、車を始めるのと、しかもなんでランドローバーなのみたいな話をされたんだけど、うん、まあ好きで始めたことだし、うん、もう自分にはその、好きで始めたことって結構人が10年かかるところを1年でやったりすることあるじゃないですか。うん、あります。ね。そう。ね、だから、うん。なんかもう目が覚めてから寝るまでそのことばっかり考えちゃうみたいなね。そうそうそう。ね、うん、もうそればっかり。そう。だから、なんか割となんとかなるでしょみたいな感じがあったりして、うん、まあ実際はなんとかなったというか、うん、人が集まってくれた、たくさんのオーナーさんも集まってくれたし、それこそ優秀な整備士も集まってくれたし、うん、なんかそういうとっても運が良かったですよね。そういうのを、実は僕ね、たけちゃんがその会社を、うん、その今の会社の、スタートの時点よく連絡取って、電話で喋ってたりとかしてたんですけど、うんうんうん、そうだね。なんかね、もうほんと一人一人のお客さんから、もう、篠田さんって言って、これどうしたらいいんですかって、もうしょっちゅう、なんか頼られてっていうか、だから車愛が、たけちゃん自身がすごくあったから、やっぱりその車のことが好きだから、その車のことが好きな人に見てもらいたいっていう、そう、なんか自分では全く意識してなかったんだけど、なんか、例えば今でもお客さんが、やっぱり、物を買うなら、そのものが好きなお店から
買いたいよねっていうことをよく聞くんですよ。で、僕は例えば物買うとき、同じスペックだったら安いもの買おうかなとか思ってたんだけど、割とねお客さんからその物を買ったりとか修理をするんだったら、その物、まあ今回あの僕の場合だったらランドローバーを大好きなところにやってもらいたいなっていうのをね、感じたんですよね。そうだから割とそういうのは自分にとっては狙ってなかったことなんですけど、そう、そういうので人が集まってきたような感じですかね。そうなんですね。といった流れで、まあ、この会社が、あの、レンジニアスっていう会社ができたんです。これ、レンジニアスって名前は？ああ、レンジはもちろんレンジローバーのレンジなんですけど、そのお客さんのその対応する上で、なんかね、僕はアップルコンピューターが好きで。あ、はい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 。そこね、同じでしょ、アップルコンピューターが好きで、修理そう行くとさ、ジニアスバーってあるじゃないですか。ああ、アップルに。あのジニアス？そう。はい。そのアップルの製品に関してはもう天才っていう。そう、天才ジニアスっていうのがあって、で、そのイメージも好きだったし、その意味、そのサービスも好きだったから、あ、じゃあ僕は、レンジローバー、まあ、レンジローバーから始めたんだけど、レンジローバーのジニアスになろうっていうのが、思ったことで、あとはそのジニアスなような人たちを集めようっていうか、それでなんとなく、あとやっぱり、ググられた時に、ググってすぐわかるっていうのが、あ、そっか、類似の、そうそうそう、そう、ね、間違って引っかかるものが少ないとか。やっぱり造語を作りたかった。その、なるほど、あの唯一の造語を作りたかったっていうので、なのでそれで、それが浮かんだ時に、あ、これでいいやって思った。あ、なるほどね。この会社の設立っていうのはいつになるんですか？会社の設立、その、創業であれば、創業はね、2009年。2009年。かな。はい。で、それで僕は2年間一人で。一人で2年間？2年間、砂利の駐車場で営業やってたんだけど、その砂利の駐車場がね、その、砂利の駐車場で水、水道もなくて、電気もなくて、もちろんガスもなくて、っていうところなんですよ。はい、はい。で、そっからもう、そこで内装とか、車の内装とかバラしてやってると、暗くなってくるんですよね。で、ネジも見えなくなって、やばいとか言ってやってて、そう、そんな、あと、クーラーとかもないから。その、要は、その場所で、まあ、まず一人で2年間。あ、そう、2年間。はぁ、すごい。もう本当でも好きだからできたっていうか。そうそう、だからね、その、それから合流してくれた、合流っていうか、その、僕と一緒にやろうよって言ってくれた人が、まあ、スタッフでいるんだけど、その人との出会いっていうのは、僕が内装、真夏の炎天下に、内装をばらしてこういたのね。車の内装。そしたら、アイスのガリガリ君を持ってね、そのスタッフは来てくれて、そのお客さんですよ。僕のお客さんだったんだけど、彼はね。スタッフの人は元お客さん。そう、お客さん、お客さん。すごい。ガリガリ君をね、持って帰ってくるわけ、日本に。して、篠田さん、死んじゃうよ。それぐらい過酷やったっていう。ダラダラで、ね、だった。で、それで、夕日にね、頬を真っ赤に染めながら、ガリガリ君を食べる、少年は美しかったなっていう、そんな思い出ですよ。そんなのが。そうやって人が集まってきた感じですよ。なるほど、一人一人。一人一人が、なんか集まって、なんか、なんていうのかな、今思うと、もちろん今も、大大大好きでやってるんですけど、なんかね、その、まるでね、こう、熱のあるものとか、例えば冬の焚き火とか、って人が集まってくるじゃないですか。そう。だから、燃えたぎってる人って、誰か手を差し伸べてくれるっていうか。なるほど、ね。そう、燃えてる、一生懸命やってる人っていうのは、多分、人が寄ってくるんだと思う。なるほど。そう。確かに、絶対それはあると思う。ね、そういう熱に引き寄せられるっていう、ね。引き寄せられるんだよね。そう。だから、最初はもう本当に奇跡的にいろんなその、お客さんとの出会いがあったりとか、そう。そういうのが繰り返されてね。その会社がいつの間に、ちょっと、会社の工場の状況を見てもらおうと思うんです。こういう感じなんですけれども、もうここまで
でかくなっちゃって、もう車だらけじゃないですか。ね、そうですね、おかげさまでね。ね、今、スタッフの方何人ぐらいいらっしゃる？スタッフ今8人です。8人いらっしゃって。で、車今これ何台ぐらいあるんですか？全部で70台と思って。70台今メンテナンスしてたり。そうそう。へぇー。商品車だったり。さっきの裏の方にもずっとあるんですけど。はい、あ、そうなんですね。あるんだけど。この場所。ここが、実はこれ、皆さんどこだと思いますか？これね、会社の中の応接室とかじゃなくて、ちょっと教えてもらっていいですか？はい、これはですね、はい、エアストリームっていう、キャンピングトレーラーの中です。だから天井このぐらい、こう、はい、低いんですけど、キャンピングトレーラーの中です、ね。これちょっと外観の写真こんな感じなんですけども。ね、そうですね。はい。うんうん。これ、僕もね、実はね、昔からこういうキャンピング系好きで、そうなの？エアストリームいいなってずっと思ってて、そうなの？で、それで、なんか Facebook でエアストリーム買うんだ、みたいな、輸入するんだ、みたいな話で、うん。久々に反応してた。そう、マジ？みたいな話になって、で、すごい興味は持ってたんだけども、今日入らせてもらうの初めて。はいはい、今日はね、本当に、東京の本当に、稲城まで直接来させてもらってるので、はい、初のロケ収録ですよ。あ、そうなんですね。すいません、ね、そのね、ちょっと。でも、ここはほんといっぺん来てみたかったんで、でも、すごいいいですよね。うん、広いし。そう、これは広くて、横幅2メートル50あるから。2メーター50。ほんとほんと大人が横になっても寝れるし。それをね、なんかね、やっぱりその自分なりに、自分のテイストにしたかったりするから、こういうの全部張り替えて、色とか革とか選んで、オリジナルでね、そういうのやってみたり、そういうのもやっぱり職人さんが、一緒になってやってくれるから、だからなんかそういうなんか熱量っていうかね、情熱にくれるみたいな感じですよね。なんかその、レンジローバー以降は、例えばこのエアストリームなんかもお仕事で手掛けることとかもあるんですか？ありますよ。ありますよね。やっぱりそれもやっぱり好きだから、夢中になって2年ぐらいになるけど、やっぱりもうね、2年ぐらい夢中になってやってると大体いろんなこと分かったりして、確かに。いつの間にかね、詳しくなったりしてるから、そうね。だからそうするとやっぱりいろいろ聞かれたりとか、確かに。輸入手伝ってくれとか、あります。あとはなんかこう、今はイベントをやったり、雑誌を書いたり。ああ、そうですね。やってますね。それは、まあなんせその元がランドローバーが好きだっていうところから入ってるから、はいはい、なんだろうな、その、なんか途中から限界を感じたんですよ。やりたいことに。やりたいことにというか、それは、整備の仕事っていうのは、壊れたマイナスの仕事、マイナス1、マイナス2とどんどん劣化していくじゃないですか、はい、それをゼロに戻すのが、整備の仕事なんですよ。確かに。で、僕がやりたいかったのは、その、ゼロから100に、100、200と、あ、プラス方向へ。楽しくしていくこと。その、ランドローバーの持っているカルチャーとか、ライフスタイルとか、で、そういったものを、楽しむような、それを伝えていくようなものっていうのは、整備工場の中だけだと、ちょっとやりづらいことがあったんですね。なるほど。そう。だから自分の中で分けているのは、メンテナンスという整備工場は、マイナスからゼロにする。新車の字の状態に近づけるっていうことで。それ以外の、この車で何して楽しむとか、キャンプをアウトドアするとか、はい、っていうものをイベントとか、そっか、雑誌で表現していくと、ね、表現していくっていう、そういう感じですかね。実は近々イベントがあるんですよね。あ、そうですね。これはいつでしたっけ？これが10月の、毎年、10月の最終の週末にやってるんですけど、はい、今回はね、2022年10月の28、29、30で、28、29、30。これもいつも同じ場所で、軽井沢ですね。あ、軽井沢なんですね。なんかこれ、急に興味持って参加できるものなんですか？あ、できますよ。まだ、そうですね、宿泊の方はもう結構、パンパンなんですけど、当日券とかは、全然制限を持ってないから。あ、そうなんですね。そうですね。それちょっと情報はレンジニアスのホームページで分かってます。そうですね。レンジニアスにも、そうですね。じゃあ、ここに出しておきますね。そうですね。情報に関しては。はい。お願いします。出しておきたいと思います。雑誌のこともやって、イベントのこともやって、で、イベントではどんなことをするんですか？イベントではね、例えば車のイベントっていうと、走行会とかさ、みんなでこう、オフロード車を走ろうとか、いろいろあるんですけど、なんかその、車って、綺麗に乗りたい人もいるじゃないですか。はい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 。ですよね。で、だから、僕はなんか、そのすべての人たちが、共通して一緒に楽しめるものとして、
まあ、それが今結構人気なコンテンツになってるんですけど、ね、朝5時20分に起きるんですよ、集合。うんうん、集合、朝5時20分に集合して、5時半に出発するんですけど、はい、夜明けなんですよね。はい、レンジです。そう。すべてランドローバーの車が、ずらっと、うん、今回は60台かな。60台そうそう。それはまあ抽選なんです。抽選で、はい、チケット買った人だけなんですけど。はい。で、それで、うん、今ちょうど季節が、うん、軽井沢が10月の末に、照り紅葉、つまりその満開というか、ね、なんですよ。でそれを夜明けが、夜明け、夜が明けるもう寸前の時にスタートして、うんうん、でみんなで、うん、60台がずらっと並んで、うわ、かっこいい。少しずつこう、ね、こうワインディングを行ったりするんですよ。うん、でそうすると少しずつ日が昇ったら木漏れ日で、紅葉からこぼれてくる。紅葉の木漏れ日の日の出。そう。それがすごく綺麗で、で、それはもう本当に、誰でも共通するのって、例えば綺麗な朝日を見たいとか。はい。綺麗な紅葉を見たいとか、これって多分誰でも共通するものだから、なるほどなるほど、うん、それを見に行こうというのを目的にして、うん、そう。で、そうすると、そうね、なんか本当にいろんなタイプのね、車もあって、はい、人たちもいるんだけど、うん、もう本当にそれを共通してみんなで楽しめるっていうのが感動的ですよ。なるほどね。いやー、すごい面白い。ちょっとお話は尽きないんですけども、はい、一旦この辺りで CM に行きたいと思います。はい、こちらご覧ください。体内の水の波動を整える奇跡の健康機器、セルパワー。数千の特許を無償公開した天才発明家正木和美氏の神経波磁力線発生機。現在では供給が途絶えてしまったこの機器を性能まで忠実に完全復刻したセルパワー。さらに正木氏の理論を現代の制御技術で完全に実現したセルパワーアルファ。数々の専門書籍や学術論文にも取り上げられ、その奇跡的な効果に驚きの声が上がっています。レンタル購入はホームページまたはお電話で。本日は株式会社レンジニアス社長の篠田武さんにお越しいただいております。じゃなくてお邪魔しておりますさてここからは、はいはい、実は恒例のやつがありまして、恒例の、はい、仕事の流儀カキーンっていうコーナーがあるんですけれども、はいはい、武ちゃんにとっての仕事をする上で大切にポイント、はい、なんか仕事の流儀であったら教えてほしいなって思うんですけども、はい、まあ、これ昔からなんですけど、はい、まあ、さっきのその夢中って言葉と似てるんですけど、うん、ね、楽すること考えるよりも楽しむことを考える、うん、楽するよりも楽しさを、うん、字同じじゃないですか。楽も楽しいも字同じですよね。本当だ。でも割と仕事をやる上では正反対のことだったりするじゃないですか、うん、あー、楽、意味が違うわそう、そう違うじゃないですか。全く意味が違うわ、ね、なんかもういいよこれも楽してやろうよ、うん、っていうのか、うん、ね、楽しくやろうよ、うん、楽しんじゃおうよって全然違うじゃないですか。全く逆ですね。だから、うん、そう、なんか、うん、今のね、その若い人なんかもそこにそうなんだけども、うん、やっぱり仕事の意味とかね、見つけていくので大変だと思うんだけど、うん、やっぱり楽しさですよ。何よりも。いいこと言うね。やっぱりね。うん、楽しさです、うん。そう思いますね。ありがとうございます。はい、そして、引き続きまして、座右の銘、ポンということで、はい、座右の銘を教えていただきたいんですけれども。はい。座右の銘はね、うん、これはまあ、会社においてですよね。はい、伴走ってことですよね。伴走。お客さんに、はい、その、うちの場合はまあだから、ランドローバーって車を好きなオーナーさんが整備に入れてくれたりとか、はい、あと買いにね、来てくれたりしますけど、そこにね、寄り添うってことですよ。あ、その乗りたいって気持ちに寄り添っていく。伴走ってこっちの伴走、うん、いや、違います。一緒に走る。一緒に走る。っていう伴奏です。なるほど。そう。その伴奏なんですね。今ちょっとここに掛け軸が出てるんですけども。はい、はい。はい。伴奏。そうです。なるほど。共に、要は、走る。共に、そう。お客さんが走っていたら、うん、そこで一緒についていって、うん。どうすか大丈夫ですか調子はみたいなものだったりとか、うん、一緒にどこどこ行きましょうよみたいなものとか。ああ、なるほど、ね。そう。なんかね、例えば、よく、なんとか売り場って言うじゃないですか。はい。はい。売り場とかね。ええ。で、うちの会社ではね、売り場っていう言葉っていうのはね、ほとんど使わないというか、うん、意味合いが全く違って、うん、売り場がないんですよ、逆に言えばね。うんうん、で、何かって言ったら、買い場なんですよ。ああ、買い場。買い場ですよね、うん。それは何かって言ったらば、お客さんは買いに来てるじゃないですか。うん、で、必要なこと、伴走する立場であると何をするかって言ったらば、うん、買い物の手伝いをするんですよ。なるほど、そっか。そっか、うん、そう。だから、
絶対売らないんですよ。なるほど、なるほど。一緒に買ってあげるってことですね。そう、一緒に買ってあげるんであって、うちにそれがなかったら他で探して、あ、うん、ここに、このお店にいいランドローバーあるから、ここで買いなよ。なるほどな。そうそう、なんかそういう。本当に、うん、まあ、言ったら、まあ、お客さんの立場に立つって言ったら、陳腐かもしれないけども、うん、でも、そういうことですよね。立場というか、なんか、一緒に楽しむ感じですよ、うん、なるほどね。それが伴奏。そう、伴奏。一緒に楽しんで、して、やっぱり、こう、好きなものって人に勧めたくなるじゃないですか。はい、はい。ね、勧めて、うん、これ買ってみろよ、お前面白いから、とか、そう、同じですよ。お前これ買えや、そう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 。うんうんうん、で、だから、それで一緒に買ったら、うん、どこどこ行こうぜ、キャンプ一緒に行こうよとか、うん、そんなノリなんですよね、お客さんともね。なるほどな。だから、買い場っていう、そうね、売り場ではなくて、うん、買い場として、その伴走して、お客さんが買する買い物を、うん、手伝って、行くっていうところですよね。素敵、うん。それがなんか。ありがとうございます。じゃあ、はい、最後になってしまったんですけども、はい、ちょっと、視聴者の皆さんというか、まあ、今、事業を起こされてる方、事業をこれから起こそうと思ってる方、まあ、これから社会に出ようと思ってる方、うん、まあ、先輩社長から一言ちょっと応援メッセージを、はい、もう簡単でいいので、一言でお願いします。こちらのカメラに向かって。僕は流れで、成り行きで事業を始めたようなタイプなんですけど、人によっては、こう、すごく準備に時間をかけたりとか、やっぱり会社っていう団体を作んなきゃいけないとか、経理の人が必要とか、いろんなことをね、がっつり固めてからやる方いると思うんですけど、気持ちが、その先ほどお話してきた熱意みたいなものとか、かな、それがあったら、その熱意って、僕が思うには、心の本当に財産だと思うんですよね。心の財産で、その熱意って、やがて消える可能性が高いんですよ。好きだっていう、まあ、恋したりとかもそうだと思うんですけど、好きっていう気持ちって、そんなにずっと維持するわけじゃないから、うん、それが何もしないうちに凹む、静かになってしまう前に、やっぱり思ったら、思った時っていうのは人が10年であるところ、1年でできるチャンスなんでね、やっぱりその思いだけで動くぐらいの乱暴さがあっても構わないなと思うし、それを、心の財産だと思って大事にしてほしいなと思いますね。はい。たけちゃん、やっぱいいこと言うね。あ、そうっすか。すごいね。ちょっと感動した。いやいやいや。マジですか？うん。嬉しいです。いやいや、今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。本日は、株式会社レンジニアス、篠田武社長にお越しいただきました。たけちゃん、今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。